1分間に6000回転。これあの高橋、危ない危ない危ないですね。ちょっと体が寄りかかってるぞ。危ないですね。なんなんだこのチーム。ヤバいじいちゃんになってるじゃないですかこれ。徐々に。なんだこれ。おっぱい触ってろ。第3試合を迎えました。引き続き実況ムーチャス入江、解説は伊豆井さんでお願いいたします。はい、お願いします。違うよ、違うよね。はい、この試合ガタイジーちゃん選手は大変ご高齢のため杖は体の一部とし使用が認められます。はい、伊豆井さん、はい、ガバイじいちゃんですけども、杖の使用が認められているということですね。ですね、はい、体の一部、まあ、その通りなんですけど、そうですね、しかし今回、ね、赤コーナー側は、はい、全て女性と見ていいですよね。赤コーナーサイドは全て女性。はい、なるほど。ファインちゃんも女性ということですか。そうなんですよ。そしてだから狙われるのは、なるほど、やはり誠の胸が危ないんじゃないかなと思うんですけどもね。あ、キャットの胸は危ないとなんかアピール、あっとパインの胸も危ないとアピールしてます。パインちゃん性別が不明です。パインちゃんはですね、はい、好みのタイプの男性は、はい、堤真一さんだと。堤真一、渋いとこ持ってきますね。渋いんですよ、渋いですね。1964年生まれですからね。はい、OK、リック。さあここでコンビが鳴りました。株式会社佐藤プレゼンス、サーティフォー第3試合、ミックスの6人タッグマッチ30分1本勝負であります。まずは青コーナーからはヤバイじいちゃん、そして赤コーナーからはちぎれカットが出てまいりました。あらあら、じいちゃん、じいちゃんコール、そうですね、じいちゃんが温度をとっています。やりづらい、すごいですね、このティグレコールを覆したのは初めて見ました。そうですね、恐るべきじいちゃんコールでしたね。はい、大丈夫。さあリング中央2人が組み合うか、手をつな対戦、これはキャットに分があるか。ギブアップ、ギブアップ、これ危ないですよね。手が折れたんじゃないですか。危ないですよね。手がおかしくなりましたかね。これで骨粗鬆症やぞ。そうですね、ちょっと老人虐待ですね。そうですね、これは気をつけてほしい。優しくいたわってほしいです。キャットもね、下妻なのに大人げないですね。そうですね、笑いすぎ。ピンクを基調としたマスク。さあ虎軍団入りをいたしました。バンクーバーキャット改めディスポジションでティグレキャットであります。ディスポジションでティグレスペアさん、あれね、あのちなみにじいちゃんがやってるのはローキックだそうです。なるほど。おっと、ロープに走ると言いますか、歩くと言いますか、じいちゃんがロープワークを見せるのか、いいよ、またぐのか、大丈夫。
馬直のか、さあどこへ行くのか。いいよじいちゃん。じいちゃん大丈夫でしょうか。今日切れてるよじいちゃん。どうする、切り返す。フォールの体勢か。おっとワンで返していった。いや一進一退の攻防ですね。そうですね、これは目が離せません。おっと手に汗握りました。おっとここで赤コーナーサイドはマキ、そして赤コーナーからはパインちゃんであります。あんたに興味ないわよ。あらこのブスが。ブスじゃねえし。ブス。ブスじゃねえし。ブス。おめえがブスだ。あパンちゃん意外とねガラスの心ですからね。なるほど、折れやすいんですよね。はい、さあ元気を取り戻すか。男性ファンからパンちゃんコールが起こっている。やっぱりね今日が最後ですからね。そうですね、はい、やっぱりこのマックコールで迎えていただきたいですね、はい、うるさい。マキ選手は伊勢さん、これもうあれですか、はい、あと残り何戦というような感じになってきましたよね。そうですね、3月25日の引退までですね、はい、もう本当にカウントダウンが入ってますね。そうですね、カウントダウンが入ってまいりました、はい、そしてまあこのマキ選手はですね、はい、この覆面マニアに最後に出なかったと言ってたんですけど、なるほど、この夢が叶いましたね、はい、この覆面マニアというのは大会だけじゃなくてこの練習も含めて、はい、この本当に楽しかったと自分のプロスキルを実感できたリングだと言ってますからね。なるほど、金曜日に行われておりますルチャサークルにもですね、参加しています。そうですよね、マキ選手です。3月25日をもちまして引退を発表しています。去年までは最後の参戦であります。さあ、まあ、最後だからこの自分のイメージカラーであるね、はい、この青色の。そうですね、何やってんの、ブルーマスクですかね本日。そうですね、まあ耳元のねこのセンスももう日本舞踊のね本人の表れですけど、はい、日本舞踊、はい、ちょっと死ね。まずプロレス行ったら力で勝負よ。私と力で勝負できるの？もちろん。よっしゃ、じゃあ来なさいよ、ほら。オッケー、望むところだ、ほら。ほら、ほら、チビ。あーた。あーた、あーた、あーた。これでもう、ティオツはもう完全にマキシンさんが上回ってますね。そうですね。お母さん。パインちゃん劇場の幕開けかと思われましたが。パインちゃん、フルパワー。切り返していった。おい、ホールインラブが出た。なんで蹴るのよ。おかしい。どちらがバービーちゃんでしょうか。試合時間5分経過、5分経過、5 minutes past。 組み合わよ。 OKOK、 行くよ。お、今度さあ、決まっていった。バックの取り合いか。おっぱい触ってる。セクハラだ。ついにこの禁断の対決ですよ。危険な香りがプンプンしてまいりました。この指に現れてますね。さあご注目ください、菊太郎さんの指さばき、まあ、早くもレフリーが注意してるんですけども、まあ、全く聞く意味持たないですね。1分間に6000回転。あ、これあの高橋名人みたいですね。そうですね、かつての高橋名人を彷彿とさせるか。おっと、投げキッス。まさかの投げキッス。今日は新しいロマンチストですね、今日は。そうですね、まあやっぱりちょっといろんな手段を考えてきました、ね、なるほど。じゃあ組んでいくか、俺。ああ、
レフリー手手次、組み合いましたね。さあ、危険な香りがプンプンしてまいりました。今日はね、精神力では負けたくないと言ってた誠さんなんですけどもね、はい、ちょっと今のところ危ないですよ。危ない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 、ドアップライフだ。押し方だけだとアピールしている伊豆さん、明らかに擦りつけてましたよね。もうあの頭から突っ込んでましたね。突っ込んでましたね。誠ちゃん、負けちゃダメ、逃げちゃダメ。さあ、誠のこの精神的なダメージが心配ですね。あ、はい、またしてもとこの高橋名人の16連射が出てきましたよ。さあ、指先にご注目。いける、勝てる、勝てる、力比べ。見事にシェイプアップしました。誠の体が、おっと、これは危ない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 ですね。ちょっと体が寄りかかってるぞ。危ないですね。キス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 、なんだっつってんだよ。キス、唇を狙っていた。キス、何だよ、開いて。じいちゃん早く。空振りでした。じいちゃん。ダメ。なんなんだこのチーム。ヤバいじいちゃんになってるじゃないですかこれ。面白かった？誠にはもう一人の敵がいたわけですから。そうですね、気が抜けません。さあ、今度はキャットにはやらないんですかね。キャットにはいかないですね。いかないですね、はい、キャットとは普通にプロレスになってますね。キャットにはいかないです。さあ、またしてもちょっとコーナーに行くのが時間かかりますね。はい、コーナーに振ったんですが、キャットさん、チャンスに当たりましたよ。おっと、カウンターで待っていたのは2だ。キャット、出るか？危ない危ない危ない。ゲートマン。ラスト。誠の時の攻め方と違いますね。全然違いますね。厳しいです、攻めが。あ、今度は何だ？お、後ろからフルネルソン。あ、キピタロー。呼びましたよ。さあ、危険な香りがしますね。お。お、ついに、ついに、ここで牧野カットイン。やはり同じ一つ場としてね、許せなかったんでしょうね。もう一つ場と言っていいんでしょうか。10分経過、10分経過、10分経過。なるほど。なるほど。何するんですか。しかしまだ危ないですよ。もう一度、グラウンドに引き込んでいく。キャッキーブキャッキーグー。しかし、いいか、おいしい。キビアンジが、今度はダーニンちゃんがダバイキーちゃんに連結。やめて。キクタロウが今度はダーニンちゃんに連結。肘つなぎ状態ですね。キビアンジの肘つなぎ。マコトも行きましたよ。マコトが行った。しかし、マコト、これは大丈夫かな。大丈夫か。キクタロウが喜んでいるんではないでしょうか。さっきの声ですよ。そうですね。さあ、もっと急げ。急がないと、マコトが危ないぞ。逆転ですよ。さあ、全員をひっくり返した。呪術なぎのボストンクラブ。先頭がマコトがロープブレイクであります。まだでも、キクタロウが誠を離さないですね。離しません。最高、こんないい仕事があるかというのが聞こえましたけども、お礼でしたね。はい、ご覧になりました。さあ、ここにぶつけるかな。いけんぞ。やりました、ここにぶつけますよ。いいですか。じいちゃんが先に中央に来て、全員でぶつかった。おっと、危ない。カウント2、6人全員がボール負けになるところです。おっと、今度はあ、バインちゃ
ゃんの魅惑の部分に、そうですね、爪が突き刺さった。大丈夫かパインちゃん。はい、パインちゃんはね、必ずお尻が痛いますからね。おっと、乳首つかみ。これもう噂の名前なんですね。なんでしょうか、思わず言ってしまいましたけども。おっと、じいちゃん、大丈夫か。じいちゃん、おじいちゃん、あたたた、できたかな。おじいちゃん、おー、なんじゃこりゃ、なんじゃこりゃ。おじいちゃん、おじいちゃん、あーだ、あー、危ない危ない、あー、どうも。おー、杖がなくなりましたよ。ちゃんの唇を奪った。長い、あ、長いですよ。ああ、お、じいちゃん復活。おお、あ、じいちゃん目覚めました。じいちゃん、いけいけ。お、じいちゃん早くなった。おっと、じいちゃん、じいちゃん、打点が高いぞ。じいちゃん、エネルギー注入されましたかね。そうですね、パンちゃんのラブパワーがまさかこうなるとは。いけー、さあ、首をかっ切りますよ。フィニッシュ宣言か、がばい、じいちゃん。どうした。あじいちゃん、じいちゃん、やばい、心臓に来たか。あれ、やばい、これはやばい。誰かお医者さんはいらっしゃいますか。お医者さんはいらっしゃいますか。緊急事態です。医者いた、医者いた、医者いた、リアル医者。あなた役に立たない。お、私の人工呼吸で助けてあげるわよ、おじいちゃん。ほら、おいで。ああ、ああ、パインちゃん、パインちゃん、危ない。呪わ落とし、ここに切り返す。そしてガオポーズだ。あ、でも時間差で倒れました。カウント2で返していく菊太郎。あきら、逆水平、危険な顔をしてまいりました。そうですね、菊太郎タイムであります。ブーイングですよ。ブーイングなんですが、密かにこの菊太郎タイムを楽しみにしているお客さんもいらっしゃると私は思います。どう見てもそのまんまじゃないですけど、はい、隠してもいないですね、はい、徐々にこうなってきます。試合時間15分経過、15分経過、15 minutes past。 はい、というわけで、15分お送りしてまいりました。本日の、第3試合でございますが、縁も竹縄、お別れの時間に近づいてまいりました。最後はこの技でお別れしたいと思います。それでは皆さん、さようなら。ブレイクスター、いやー、箱が出ました、菊太郎。さあ、変わって町子誠。そうですね、この2人の対決楽しみにしてるわけですね、お互いが。はい、もう二度と戦えないと思ったらね、そこで血が入ってきた。いやあ、そのまま固めていく。ここはカウント2。もうこれは2人が共にやりたがってた、もう最後の戦いですからね。はい、ボーリングの膝。まあ、マキがクレマニア参戦するきっかけになったのも、この2人が CML の遠征を果たしたことからですからね。そうですよね。スピア、よっしゃ、強引にぶっ込めていった。どうぞ、どうぞ、どうぞ、待ちょ待ちょ。さあ、ここでカウント中で返していった。まあ、でも他の4選手もね、なんかこの2人に最後は戦わせたんで、そうですね、気持ちが見えますよね。おっと、ここで力技。
聞くだろうが、チャンス、今こそチャンスだと。チャンスなんですかね。何なんでしょうか。信じていいんですね。おお、信じていいんですね。拷問技だ。任せた。よっしゃ、痛いよ。さあ、信じてタッチをしました。そうですね、信じてタッチをしました。そして赤コーナーサイドを分断していく。なんだ、またしても危険な顔がプンプンしてまいりました。いろんな意味で大丈夫か、誠。こちらから悲鳴しか聞こえてこないですよ。脳が鳴り響いています。続いてのファーストリング、何やったんだお前。信じた、人妻になんてことするんですね。そうですね。じいちゃん、助けて。おー、まいちゃん、おー、そしてパインちゃんからはキスだ。やっとだ。さあ、キャットがいますよ。気持ち悪かったよ。入ってしまった。The winner is Makoto。 ナルミヤさん、今日で覆面マニア最後、最後です。引退しちゃう。はい。子供引退。はい。子供引退。はい。最初で最後がこんなんでごめんなさい。でもですね、ミヤさん、ナルミヤさん、ミヒコ行ったりして、覆面マニア出たいって言ってくれて盛り上げてくれました。本当にありがとうございます。結婚ということでね。やっぱけじめをつけなきゃいけないということで引退されるということで、その分きっちり私が幸せにしますんで、一緒に幸せな家庭築いていこうね。気持ち悪い。え、俺じゃない。あなたじゃない。違うの？なんだろう、あなたじゃない。俺の気持ちはどうなるんだ。別の旦那いる。別の旦那いるっていうか、私あなたのこと好きじゃない。どちらかというと苦手。ごめんなさい。ビッチ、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 ビッチ。あ、いやいやいや、あ、私じゃないのね。あ、なんでよかったよかった。そうそう。俺と結婚したらね、もうそうね、苦労するの、うん、もうあとはもう暗闇に向かってジェットコースターとかね。そうですか。じゃあ、素敵な旦那さんと幸せな家庭を築いて、子供連れてぜひ覆面マニアまた見に来てください。ナルミヤさん、本当にありがとうございました。皆さん大きな拍手を。